不動産屋さんの怪談語り手ゆりです。山も不動産で原則所有者が存在しますが、誰であれ山に入る者はその山の神に敬意と感謝の気持ちを持たなくてはならないのかもしれません。さて今回は TBS やテレビ東京の占い番組で活躍されていた占い師法円さんから、その法円さんの大変身近な方の体験談をいただきました。法円さんによると、その方は大阪にお住まいの修験者の女性の方で、除霊などもされているということでした。現代では女性の入山も認められ、修験道を極める人も増えているそうです。その方をここでは仮に麗華さんとお呼びしますが、そんな方ですから修験者としての修行の一環として定期的に夜に山に入り、一人で行をするそうです。これは麗華さんがそんな山の中で体験された忘れることのできない恐ろしいお話です。その山というのが滋賀県にある大師山と呼ばれる山だそうです。さて修験者の方が夜に行をする日は必ず前もって昼間にその山に入り、今夜山に入って行をさせていただきます。よろしくお願いします。と山の神様にきちんと挨拶をするのが習わしで礼儀でした。長い修行を積まれている麗華さんももちろん山の神様に対する敬意と感謝を忘れることはなく、行に入る前の挨拶も一度たりとも忘れることはありませんでした。でもそんな修験者の麗華さんでも長いこと修行を続けているうちにいつしか気が緩んでいき、慢心が出てしまったことがたった一度だけありました。ある日麗華さんはいつものように夜山に行をしに入ろうと思いました。ただその日に限って昼間に山の神様への挨拶を怠ってしまったのです。それも特別な理由があったわけではなく、なんとなく億劫になり、まあ今日はいいかなという気持ちになりました。つまりいい言い方をすれば神様に甘えてしまったということで、悪く言えば手を抜いたということでした。さてその日の夜でした。麗華さんはいつものように行に使うもの、もち米、お酒、水などの一式を用意し、車で大師山に向かいました。そして時刻が牛蜜時になると山の中に入っていったそうです。その時は取り立てていつもと変わったことはありませんでした。ところがしばらく進み、行をする地点に到達するや否や、麗華さんは愕然とし足がすくみました。辺り一面が真っ暗な闇の世界で、前後左右の感覚すらなくなり、自分が目を開けているのかつぶっているのかもわからないくらいの暗黒になっていたのです。いつもなら深夜といっても月明かりや星の明かりなどで、たとえ曇りの日でもここまで暗闇になることはなく、周囲の様子もある程度は見えるのが普通でした。でもこの夜は全く違って、本当に暗幕の中の世界で言葉通りの一寸先も見えませんでした。これはどういうことと麗華さんはとても恐ろしくなり、動けなくなりました。明らかに何かがおかしいと分かり、思わず頭を上げて天を仰いだそうです。すると麗華さんははっと驚きました。その頭上の先に見えたものは五寸釘が刺さった藁人形だったのです。真っ暗な闇の中、奇妙なことにその藁人形だけが光って見えていました。一寸先も見えない闇にそれは不気味に浮かび上がり、異様な光を放っていたのだそうです。この瞬間麗華さんは全身震え上がりました。冷や汗が流れ、
あ、これはやばいと気がつきました。これから自分の身に恐ろしいことが起きると分かったそうです。すると案の定、突然麗華さんは何かに肩をドンと強く叩かれて、その場で大きく尻餅をついてしまいました。頭が真っ白になり、今のが何だったのかを考える余裕もなく、反射的に体勢を戻そうとすると、またさらにトントントンと次々に麗華さんの体は見えない何かに弾き飛ばされていきました。恐怖から何とか起き上がろうとすればするほど、また弾かれてどんどん山から押し出されていきました。あまりの恐ろしさにどうしていいか分からず、麗華さんはただただ本能で必死に体勢を整えようとしていたそうです。すると弾き飛ばされるのと同時に、うっかり持っていた行の道具一式を辺りにまき散らしてしまいました。ああ、しまったと思っても後の祭りでした。それらはその夜の行に使うもち米、日本酒、お水などなどで、気がつくとすべてそこら中にばらまいていたのです。その時麗華さんは、ああ、私の命は今日で終わると覚悟したそうです。今さっきこの暗闇の中、五寸釘の藁人形だけが見えたのは、自分がそれを見させられていたのであって、昼間にご挨拶をしなかった無礼に神様がお怒りになっているということは明らかだと思いました。そして何かに弾き飛ばされていたのは、神様に山から自分が追い出されているのだと分かりました。ところが神様に追い出されている最中に、こともあろうに行の道具を辺りにばらまいて山を汚すという無礼を働き、もう自分は命を落とす以外の選択肢はないのだと悟りました。でも麗華さんは今夜は生きては帰れないと分かると、意外に冷静さを取り戻し、今まで助けてくれた山の神様に最後はきちんと謝罪と感謝の意を示そうと思いました。そこで今まき散らしたものをきちんと拾い集めて、山を元の通りにきれいにしなくてはと考えたそうです。そして麗華さんはお不動様のご神言ノーマクサンマンダーをずっと唱えながら、震える手で散らばったものを拾っていきました。その時不思議にも麗華さんには、この暗闇の中でもその散らばったものだけは全て見えていたそうです。到底許しをもらえるとは思いませんでしたが、ただごめんなさい、ごめんなさいと心の中で謝罪しながら、そこら中にばらまいた和紙やもち米などを拾い集めました。ところが最後に液体のお酒だけは拾うことができないので、麗華さんはどうしようと途方に暮れました。吸い取るものもなく、結局それだけはすみませんと謝るしかなかったそうです。そして麗華さんはどこをどう駆け下りたか記憶がないくらいに動転し、命からがら山を降りたということでした。ふもとに止めてあった車に倒れるように乗り込んでエンジンをかけた時、麗華さんは、ああ、私はこの後事故って死ぬんだと思いました。そして私はどこで死ぬんだろうと考えながら、恐怖と半ば諦めの気持ちで運転し、ご神言を唱え続けていたそうです。そしてかろうじて正気を保ち、ハンドルを握る手は震えていましたが、その夜は何とか無事に家に帰れたということでした。そして次の日の朝です。ほとんど一睡もできなかった麗華さんはすぐに再び大師山に入り、改めて神様に謝罪しに行きました。麗華さんはずっと、もう二度とあんな不義理なことはしませんと心の中で思いながら、あの昨夜暗黒の世界だった地点にたどり着きました。辺りは朝日が大木の間から差し込み、
昨夜のことが嘘のようにすがすがしく感じました。そこで麗華さんが改めて山の神様にきちんと謝罪しようと、昨夜と同じように天を仰いだそうです。すると見上げた視線の先には、夜に見たあの五寸釘で打たれた藁人形がなくなっていました。周りを見渡してもどこにも藁人形など打ち付けられていませんでした。ひょっとしたら朝一番に麗華さんより先に神主さんか誰かが山に入り片付けたのかもしれませんが、藁人形は消えていたということでした。あの藁人形は本当にこの世に存在したものだったのか、麗華さんだけに見えたものだったのか、今となっては分かりません。でも麗華さんにとって人生で最初で最後の私は神様に殺されると思った瞬間だったそうです。神様が本当に命を奪おうとしたのかは分かりませんが、麗華さんにとっては心底死の恐怖を感じた体験だったということでした。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。